前川清さんは、1969年2月1日に内山田博士とクール5のボーカルとしてシングル、長崎は今日も雨だった、でデビューしました。プライベートでは、宇多田ヒカルさんの母親としても有名な歌手の藤圭子さんと1971年に結婚しましたが、翌年には離婚しました。藤さんとの離婚から10年後の1982年に、一般女性の武井あさみさんという方と結婚されました。そんな前川清さんと現在の妻である武井あさみさんとの再婚についてや、2023年現在について、奥様が福岡県水巻町出身であるという話題についてなど、お伝えします。前川清のプロフィール、本名、前川清、生年月日、1948年、昭和23年、8月19日。身長、177センチメートル。出身地、長崎県佐世保市。最終学歴、私立長崎南山高等学校中退。所属事務所、前川企画。目次、前川清の妻、武井あさみとは再婚。現在、2023は5人の孫がいる。妻は福岡県水巻町出身。前川清の妻、武井あさみとは再婚。前川清さんと現在の妻である武井あさみさんは、仕事関係の飲み会で知り合ったそうです。結婚前、あさみさんはレコード会社に勤めておられたそうで、いわば前川さんのスタッフとも言える人物でした。お仕事を通じて何度もお会いしていたのかもしれませんね。あさみさんがどんな方なのか気になるところですが、一般人ということもあり顔写真などは一切公開されていません。あさみさんにお会いしたことのある方によると、黒木ひとみさんに雰囲気の似た美しい女性だそうです。お二人は交際を経て、1982年に結婚されました。前川さんとあさみさんとの年の差は、10歳ほど違うそうです。結婚した1982年は前川さんは34歳でしたので、あさみさんはまだ20代前半だったと思われます。結婚から2年後の1984年には、長女が生まれています。そして、1985年には長男、1991年には次女が生まれており、3人のお子様がいらっしゃいます。前川さんは前妻の藤圭子さんとの間に子供はいませんでしたので、前川さんの子供はこの3人だけです。長女は全く芸能活動を行っていないので、名前や顔写真などは一切公開されていません。長男はひろきさんという名前でミュージシャンをされています。2005年に ABEX 主催のオーディション、アモーション5で見事グランプリを獲得し、2006年10月25日にシングル、楓でメジャーデビューを果たしました。オーディションを受ける年にも前川さんの息子であることは明かしておらず、デビューに際してレコード会社のスタッフが実家に挨拶に来た際に、父親が前川さんであることが分かったため、驚愕していたそうです。デビュー当初は世間的にも前川さんとの親子関係は公表しておらず、2009年頃に公表しました。それ以降は前川さんと舞台で親子共演をするなど、一緒にお仕事をすることも多いそうです。次女は、ダイヤーウルフというバンドでボーカルを務めているゆうなさんです。ゆうなさんは性同一障害であることをカミングアウトしていて、恋愛対象は女性だそうです。デビュー当初は特に言及していませんでしたが、前川さんに、そういう風な個性は出していった方がいいと思う、と言われて、LGBT であるということを公表したいきさつがあったそうです。2023年現在では結婚から40年以上が経過していますが、結婚生活は問題なく続いておられるようです。2022年12月23日に放送されたテレビ番組、徹子の部屋に前川さんがゲスト出演し、あさみさんとの結婚生活について語っていました。前川さんは70代になって初めて洗濯機を使えるようになったそうです。
洗濯物を干すときに幸福感を感じるそうです。裏を返せば、この年になるまで浅見さんがずっと洗濯をしてくれていた、という話になりますね。ご夫婦揃って洗濯物を干している姿を想像すると、ほのぼのとした気分になります。現在、2023は5人の孫がいる。前川清さん、浅見さんご夫婦には、2023年現在5人のお孫さんがいらっしゃるそうです。ミュージシャンの長男、ひろきさんが2019年11月10日に、元チーキーパレードでアイドルをやっていた渡辺浅見さんと結婚されました。余談になりますが、ひろきさんと結婚されたことで姓が前川になり、義理のお母さんである浅見さんと漢字違いの同じ、前川浅見という名前になりました。そんなひろきさんと浅見さんとの間に、2020年11月に娘さんが誕生しています。長女に関しては子供の有無などに関しては情報はありませんが、次女のゆうなさんにはお子さんはいらっしゃいませんので、長女の方には4人のお子さんがいらっしゃるのだと思われます。さぞかし前川さんはお孫さんにデレデレなのでは、と思いきや、今までに一度も孫を抱っこをしたことがないそうです。そんなお孫さんたちからは、キーちゃんと呼ばれているそうです。妻は福岡県水巻町出身。前川清さんの妻の浅見さんは、福岡県水巻町のご出身と言われています。前川さんと同じく九州の生まれですので、その辺でも話があったのかもしれませんね。九州女子大学を卒業されている、という噂もありますが真相はわかりません。